ありがとうございました。あ、いいな。やっぱこれ牛丼得。これで、そうですね、うん。あ、20しかもらえんか。うん、まあでも、ないよりはまだいいんで。うん。暴食を。あ、もうこれめちゃくちゃいいな。全部だから、こう、フレンドイベントみたいなやつ、やっといた方がいいね。そうですね。どこだ暴食。何これ冷蔵庫。回復アイテムの最大消費数が1個。これめっちゃいいじゃないですか。いいね。ミスター冷蔵庫、うん、無限の胃袋5000。え、高っ。高いね。これ高いです ね。それよりこれ攻撃力アップとか、うん、体力アップとかこういうのを本来やるべきでしょう、ね、やらんとどんどん多分戦闘がきつくなってくるよね。割り振り方がちょっと極端だじゃない俺ら。なんかもらいましたよね、秘伝。あ、うん、なるほど、秘伝暴食。OK、 よし、カイトさんも待たせたな。そうやね。いいな、意外なところでいいものがもらえるな。そうっすね、うん、仲良くなる、骨ですね、骨、うん、そうだよね、この世は骨。ここにもあるっしょ。ほんとや、もう見ずに感覚で。あるだろうで。はい、ここに猫の声するけども、部屋に置いてあるやつかな。部屋に設置した猫かな。なんかないな、受け取りボックス。え、部屋に設置した猫は泣いてんすか。じゃない？あ、ほんとあれさ動いてんな、ね、うん、あ、そういえばガチャガチャ置こうよ。ガチャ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 、ちっけんかな、めっちゃ。アイテムを選択。お、シークレットね、置こうよ。ちっこ、ちっこいっすね。売ったったら終わったらなんも。ほんとっすよね。え、恵比寿屋行きですね。ねえ。よ、戻ったのか。ああ、例のシャルルってゲーセンに入って東とも会って話した。尾行がバレたのか。いや、こっちから話しかけた。どんな感じだった。まず今の松金組はおやっさんも羽村の頭を抑えきれてない。それで東も頭の言いなりになるしかないってことらしい。そうか。ただ実際話してみて、東はそこまで昔と変わってない気もしたよ。そうは見えなかったかな。奪われた1億円1年前、カイトさんが組の破門にされた時、あ、事務所の金庫から1億拳銃強盗にやられたんだったよな。それがなんだよ。結局その始末はどうなった。カイトさんは何か聞いてるか。上にも報告者ってましたもんね。金は東が回収したらしい、うん、あ、回収した。え、例の綾部から聞いた情報によればだ、東がどうやって。さあな、もっと詳しく聞きたきゃ20万出せって言われてよ。そん時は持ち合わせがなかったんでな。なるほど、ね、それっきりで。じゃあ綾部に聞けばいろいろわかるわけか。金はかかるぞ。20万用意したら20万かー。カイトさん、東とは全然会ってなかったのか。今日破門されて以来久々だ。俺と行き来すりゃあいつが頭に目つけられる、迷惑になっちまうと思ってな。そっか、羽村の頭がこの先どう動くか。またここに押しかけてくる。そいつは時間の問題だ。それは。で、次はマジで俺らをやりに来るかもな。
そこまでされるような真似したかね。それだけモグラに触られたくねえってのが一つ。あとは何より、頭は俺らのことが嫌いだ。たく嫌いで殺されたの、たまたまじゃないですよね。本当だよね。俺らだよな。報われないね。確かにそうだよね、無罪、うん、全部あの色眼鏡のせいに、あの手柄にされたんだな。ああ、あいつね、新谷やったっけ。テンダーに行く気か。綾部の情報を買うんなら金がかかるぞ。ほら、やっぱあの動いてますよね。金が足りなきゃ、うん、ちゃんその時考えるよ。ガチャガチャ売るしかねえな、もうガチャガチャと あそこのフィギュア。まだ手持ちなんかいろいろあるんで、なんだ、いろいろ売ってみますか、うん、あ、でもとりあえずテンダーに行って。そうやね、いくらかかるか。なんかその20万ドル引き換えにこっちを解決しろみたいな。あ、なるほどなるほど、はい、金じゃなくてなんかそういう展開になるのを鬼門です。そうやね、はい、金稼ぐ絵面、はい、大して面白くなさそうやしね。そうなんですよね。よし。よ、いらっしゃい。どこ、あれ、噂じゃ、うん、この店に悪徳警官が出入りしてる。ないよ、星光くんがいない。あのな、うちの客にそんなのいないよ。人聞きの悪い。あれ、綾部来てない。さっき来るって連絡はあったよ。ほう、それよりターボ、ちょうどよかった。一つ頼まれてほしい仕事があるんだ。こっちこの角度から来る仕事。八神探偵事務所カムロ町一と見込んでね。ん？なんだ。そう言われると断りづらいな。照れることないよ。俺は本気なんだから。調子いいな、この女。すげえこと。じゃあね。まだ聞いてないんだ。まあ、依頼人はうちの常連だから間違いはないと思うけど。お、おう、5万。5万か。匿名希望。やっておく？いやー、ありましょうね、うん、公園前通りのヒルズガードにまずとりあえず来てほしいと。なるほど。今から公園前通りのヒルズガーデンってところに行ってくれ。今すぐ。その代わり綾部さんが来たら連絡してやるから。ただ待ってるより人稼ぎしてきなよ、八神探偵。はあ、それもそうだな。まだあの変態三兄弟みたいなやつの二人残っとるしね。そうですね、うん、三重師です。三重師なんかおったよね、はい、変態三重師か。パンティ伯爵なんか教授だったっけ。おったよね、パンティ教授がもう捕まったんで、ね、どんな教授や。パンティ、まあブラもいるでしょうね。そうだね、ブラ兄貴がいますから、ね、ブラ兄貴と。え、パンティキャミソールヨシがいます。キャミス、誰がキャミソールヨシ。ここらへん、ヒルズガーデン。おお、おほう、お、あれ、これって窃盗だ。そんな感じだよね。でもなんかチック仮面してるからな。あんたの依頼人？ああ、クロー。ああ、カラスっぽい。ん、おっと、ん、善人から盗まない。おお、義賊ね。石川五右衛門みたいな。本当やね、ネズミ小僧みたいな。はい、人を探してほしいんだ。ん、人探し、通称ジェスターってやつ。本名は知らない。え、仲間の一人。ああ、うーん、ちょっと前から連絡取れない。名前のまんまジェスター、つまりピエロの仮面をしている。ジェスターがピエロのつながらない。この前助けてくれたやつじゃないですか。ああ、はい、こいつか。この前のあいつじゃないですか。ええー、この前の山までドジ踏んだやつがいて、それでメンバー全員が計算を終わりはめて、うん、ジェスターは一人で計算を見せ、あ、その時の、
その時のあれが、あ、この間がその時やったんだ。はい、スマホパクられたやつ。なるほどなるほど。あいつはうちのエースだ。腕が良くて頭を切れる。あ、すごい仲間思いだね、みんな。そうですね、なんかゴエモンみたいなやつおったな、今。引き受けよう。歌舞伎役者みたいな。なるほど、なんか関わってくるんだな、このコラボ。そうですね。いいな、あの黒の仮面。かっこいいですよ ね。いろんなところにでも引っかかりそうですまず服、そうやね、服脱こうと思って引っかかったりとか、どうや、とりあえずでも手がかりとか、そのよく行く場所とか、うん、そうだよね。あ、あのビルか。その辺を教えてくれないか。天下一通り、裏のビル。名前しか分かってないですもんね。うん、ジェスター、ジェスター、通称ジェスター、うん、ジェスターってピエロって意味なんや。知らなかった。名前の通りって言ったもんね。ジェスター、ジェスター、おらおら、どけい。え、マジで雲を掴むような話じゃない。でもそうっすね、それよりも、うん、あ、5万足したところで全然20万にいかないですねもうちょっと欲しいなっていう。そうね、20はないとちょっと不安。でも値切って5万とかなんですかね。あー、かな、うん。おう、ここら辺あった。とりあえず手がかりがね、ここ来たとて、そんなヒントなんかあるか。あ、上に行けるね。から、あ、オッケー。うい、登らしてくれ。うん、よいしょ。うんうん、これ助けられた。特に宝石はなし。 おオルガ、こんなに都合よく、めっちゃ簡単におったが、いなくならないうちに向かおう。え、普通に声かけられればいいじゃないですか。おい、逃げるじゃん、やっぱやっべーってやっぱ逃げるじゃない。逃げるんですかね。おい、お前、あ、ここ走ったね。あ、なんだ、同じビルにも本物だこれ。あ、違うっぽくない。ひょっとしたらあなたも窃盗団ファンなんですか。ほら、ん、なんか偽物臭くね。なんだ、いや、知らんやん、うん、実は僕だったんです的な感じで今仮面取ったけど、はい、知らんやん、知らんやん、うん、本物を知らんもん。純恋来ちゃいました。なるほど、違いますよ、聞こえてるでしょう。欲しいね、でもあの仮面欲しいですね、はい、おお、シルバークスだけ全身合わせて50万。え、高っ。お金持ちなんだね、じゃあジェスター。そういうことですね、うん、あ、桁が一つ上だったり、500万。おしゃれで言うファッションリーダーって、へー、ファストファッション、あ、じゃあすげえ金回りが良くなったんだね。あ、なるほど、アクセサリー、ユッターにアップしたいんだツイッター的なもんだよ。なんか空振りか、うん、痛そうだったな。占領通り、はい、集中、手が熱くなるねえ、サビが刺さりそうで怖い。大丈夫です、指の皮太いんで全然そうだろう、はい、分厚いんで、分厚いんや